ミニピチャイリニどの囲碁を見る新しいアクソのリガドジャグサイドロスそれいいね何時の上長にする10赤字の会はどういいよチケットはどうするネットでこそうだねネティで押す資金はかOK ポップコーンもこ真ん中のリストが右をよかじゃあそのあたりにしよう楽しみだね何もう次は2ですかそうしよう映画館のまで会おう